私、自己紹介をするのを忘れておりました。信州プロレス、長野県岸和田出身番長清原です。よろしくお願いします。うなしが大好きです。ありがとうございます。今日は実況もやりますので、よろしくお願いします。それではお待たせいたしました、能面祭り午後の部セミファイナルマッチ開始いたします。よりザ・ヨンちゃんマスクのファイトリンダ組の入場です。本日は文化様をマネージャーにチーム中心松本出身松本在住のマスクのマルコ、そしてザ・ヨンちゃん、さあマネージャーのリンダ様が率先してハイタッチを行っております。お触りください、お触りください。選手だけを差し伸べております。お触りください、お触りください。ローメンを楽しんでいるザ・ヨンちゃん、そしてマネージャーのリンダ様リーモーティです。ただいまより能面祭り午後の部セミファイナルマッチ30分一本勝負を開始いたします。青コーナー松本駅前食べログ1位マスクのマルコ同じくマッチでもなくトシちゃんでもなくザ・ヨンちゃんマネージャームチが欲しけりゃくれてやるリンダ様。赤コーナー諏訪駅徒歩5分鳥瀬宏改めクーシー。同じく赤コーナー B 級グルメ戦士マスクドローメンレフェリーマッキーマウス。で
電話ですよ。さあ今レフリーチェックがね行われておりますが、ここで凶器が見つかったことは一度もございません。さあ本日セミファイナルはタッグマッチ2対2の戦いとなっております。さあやる気のないゴングという声で始まりましたセミファイナルマッチ。後で売店で売ります。試合中ですけどね、この全試合終了後売店やりますんでね、報告でした。さあ、組に行くのかと思いきやのご長女、40後半のおっさんが頑張っております。さあマスクド・マルコと鳥仙博士改め串、中華料理屋と焼き鳥屋の戦い。さあエルボーの打ち合い。この2人ですね、昨日この技をですね夜中に、練習しておりまして、筋肉痛になったと言っておりましたのでね、何を練習したら筋肉痛になるんでしょうね。さあ中途半端にぶつかりましたね。さあラリアットの打ち合いが、おっと大丈夫でしょうか。さあ中華料理屋に焼き鳥屋がぶつかっていって、ラリアットなんだっけじゃないですよ。さあラリアット忘れた時のラリアットじゃないんだよな。そろそろ次の技に行きましょうよ。さあロープに飛ばして、おーっと風圧。さあ今度はマスクド・マルコ、カレー料理が得意、中華料理屋。おーっと当たったように私は見えた。きっと当たった。さあここで鳥仙博士改め串が捕まってしまいました。さあ串の大好物は豚肉だと言っておりました。さあここでウォッチャー、おっとそしてまたマルコが出てきてツーブラトン、2人がかりの攻撃、これはいけませんね。おっとさあダブルのラリアットで、なんでそこで倒れる。大丈夫でしょうか。相当疲れております。さあそしてご当地レスラーマスクドローメン、なんでやってますけどね。いや最後までやらせてあげてくださいよ。その人うちボビダムっていう格闘技で、ね、世界銅メダル取ったんですよ。さあここは持ち上げられない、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 持ち上げられない。おかしいおかしいおかしい。どっちも踏ん張ってないから、せめてどっちか踏ん張ろう。あーっとさあここはレフリーが見ていない隙を見て、レフリーがさらに場外でお気をつけください、お気をつけください。場外大変危険です、お気をつけください。選手の周り大変危険です、お気をつけください。選手の周り汗が飛び散ります、お気をつけください。じめっとしてます、お気をつけください。離れてください。さあおっとレフリーも、さあこれはいけない、これはいけない。さあ青コーナーチーム中心が
さあやりたい放題だ。お気をつけください。お気をつけください。少しは怖がってあげてください。キャーとか言ってあげてください。お子さんは真似しないでください。バスケットボールは慣れてますから。ちょっと見てよ。レフリーも慣れてますから。ちゃんとお金払ってやってますから大丈夫ですよ。さあお気をつけください。お気をつけください。だいたいレフリーってさ、場外カウント数えるんじゃないの？一緒だってどっか行っちゃったけど大丈夫？私は動きがありません。ここから動きたくないです。疲れます。見えるところでやってください。さあ何が行われているのか全く分かりません。大丈夫でしょうか。くれぐれも食べ物とか飲み物とかね、そういうのはね、ダメですよ。写真も撮ってあげてください。ありがとうございます。我々も写真撮られてますよ。ありがとうございます。さあここはさあ大丈夫でしょうか。さあご当地レスラーマスクドローメンなんか濡れてますけどね。さあスープローメンだったんでしょうかね。おっとさあ膝さあ膝さあよっちゃんがさあ DDT だ。おっとマスクドローメンなんとかカットだからよっちゃんも濡れてるのよくわかんない。よっちゃん濡れてても濡れてなくてもなんか汚いからよくわかんない。さあおっと一気に2人をやっつけてさあ抑えとけと。さあ鳥仙博士改め串さあしっかり抑えとけ。しっかりと抑えとけよからのダリアット誤爆。さあ同士打ちマスクドローメンに当たってしまいました。じゃあ今度は俺が抑えるぞと。だいぶ早くによっちゃんが離れてた。あれはわざとだ。さっきのお返しだ。さあ終わりだとよっちゃんがなんだそれピクニクしてました。なんかピクニクしてましたけど大丈夫でしょう。さあもう一度だ。何息合わせて、はい、もう一回どっちかがせーのって言わないでまあさすがにねそれで終わっちゃったらねもうよっちゃんファンが泣きますよ。さあマスクドローメンがうまくかわしてビッグなんか周りの意見に惑わされないでマスクドローメン自分でやりたいことやってさあおっとスイング DDT11分23秒